こんにちは、のすけです。前回の動画、ケースファンから CPU に気流を導くダクトを作って CPU 温度を検証した動画をアップロードしたら、こんなコメントがありました。急遽全部 CPU クーラーに導いたらメモリーや SSD、VRM が冷却できないんじゃないか。つまりメモリーや SSD も冷却するダクトを作ってほしい。ということで改良型のダクトを作っていきます。前回と同じくケースファンや CPU ファンをモデリング。そこにヒットするようにダクトを作っていきます。こんな感じです。今回は CPU クーラー用のダクトだけでなく、グラボ用のダクトも作ってみました。さらに気流を可視化するためにアクリルを貼り付ける予定の小窓も開けてあります。断面はこんな感じで、できるだけスムーズに気流が導けるようにしてみました。さらにご要望のあったメモリーと SSD、VRM の冷却用に小窓やダクトを追加しています。FDM の 3D プリンターで印刷。フィラメントは PETG の透明を使っています。出来上がりはこんな感じ。これはグラボ用のダクト。良い感じに印刷できました。長手方向が印刷範囲を超えてしまうので、はみ出す部分は分割して印刷。これも良さげに印刷できました。分割した部分をセメダインで接着。こんな感じで重しを置いて一晩放置。次は CPU クーラー用のダクトを印刷。でかすぎです。フィラメント約 500g、印刷に1日半かかっています。サポート材のお化けみたいになってしまいました。失敗しないようにサポート材の密度を高くしているので、サポート材を剥がすのも大変です。CPU クーラー用のダクトも印刷範囲を超えたので、分割して印刷。セメダインで接着します。セメダインが乾くのを待つ間にアクリルの窓を作ります。角はヤスリで丁寧な仕上げ。セメダインでアクリルを貼り付けます。完成したものがこちら。これでアクリルの窓から気流が観察できるはずです。ということでテストしていきます。まずは比較のためにダクトなしの状態。PC のスペックはこんな感じで、室温は20度。気流の確認はスモークマシンで行います。今回はグラボの排熱の影響を見たいので、FF15 ベンチを回しつつ、CPU-Z で負荷をかけます。ケースファンの向きはこんな感じ。オーソドックスなフロント&底面が吸気。リア&天板を排気にしています。FF15 ベンチと CPU-Z で負荷をかけた状態です。フロント下側のファンから煙を入れてみましょう。多くの煙は CPU クーラーに向かっていますが、一部は天板のファンに吸われてしまっているようです。次はフロント上側のファンから煙を入れてみます。半分くらいの煙は CPU クーラーに向かっていますが、残りの半分の煙は天板のファンに吸われてしまっているようです。これは前回の検証結果と同じになります。次は底面のファンから煙を入れてみます。多くの煙はグラボに向かっているようですが、一部の煙はグラボの横をすり抜けているようです。この状態で1時間ほど負荷をかけた時の温度はこんな感じ。残念ながら VRM の温度は取得できませんでした。FF15 ベンチを回しているので、グラボの温度が一番高くなったようです。
さて、この温度がダクトによってどう変わるのか。ダクトを取り付け、ダクトはファンにネジで固定しています。リーブ詳細はこんな感じ。これはグラボ用のダクトで、底面のファンとつながっています。CPU クーラー用のダクトはこんな感じ。手前のアクリルにピントが合っていて見えにくいですが、ここにメモリー冷却用の小窓があります。CPU クーラーの上側が VRM 冷却用のダクトで、下側が SSD 冷却用のダクトです。早速気流を確認してみましょう。FF15 ベンチと CPU-Z で負荷をかけた状態です。まずはフロント下側のファンから煙を入れます。窓の中は煙で真っ白なので、ちょっとよくわかりません。ただ、この辺りに煙が見えているので、VRM と SSD にも気流が導かれているようです。フロントは 140mm のファンが2個。CPU クーラーのファンは 120mm が1個なので、ダクト内はファン1個分ぐらいの制圧になっていて、メモリーと VRM、SSD に気流が吹き出しているはず。次はフロント上側のファンから煙を入れてみます。先ほどと同じように VRM と SSD のダクトから煙が吹き出しています。メモリー周りはダクトに隠れて見えませんが、VRM や SSD と同じように冷却ができているはず。次は底面のファンから煙を入れてみます。窓の中はちょっとよくわかりませんが、グラボから排出される煙が見えます。この煙は CPU クーラーに吸われることはなく、鍵盤のファンから排出されているようです。ということで温度を確認してみるとこうなりました。CPU と SSD がマイナス3度、メモリーがマイナス6度、グラボは変わりませんでした。メモリー冷却の効果が思っていた以上に大きかったです。SSD に比べてメモリーの開口部が大きいことが影響しているかなと思っています。逆にグラボの冷却がほとんど改善しなかったのは、元のケースのエアフローが良いので、改善の余地がなかったのだと思っています。ということで、メモリーや SSD も冷却できるダクトを作って効果を検証してみました。手間はかかりますが、意外と効果があると思いました。エアフローが悪いケースに発熱の多いパーツを使っていたら、もっと大きな差が出るような気がします。ということで今回はここまで。こんな感じの検証動画をもっと見たいという人は、ハイプと高評価、チャンネル登録をお願いします。ではでは。